1.0ザイアルのゲルパー。今日も一日お疲れ様でした。今日も1時間頑張ってください。よろしく。こんばんはです。こんばんは。こんばんは。こんばんは。お聞きの放送、2019年9月2日、本日の曜日、月曜日、時刻は10時7分、というところで今日はですね、お久しぶりでございます。お聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜のガルパン。今日は何回目ですかね。610回目だそうです。すごいですね。というわけでお久しぶりでございます。だいぶこうね、全然喋って、全然放送とかやってなかった影響でね、どう喋ってたっけなーっていう、ちょっと今日はリハビリ会な感じになりそうですね。はい。というわけでですね、無事大洗にね、行ってまいりましたよ。いやー、疲れましたね。何が疲れるってね、まあ、やっぱこう、なんつうんですかね、バーベキューをね、まあ今回やったわけですよ。まあただね、まあそのバーベキュー場をね、借りて、で、そこでこう、わーってやるかって言ってね、まあやったわけですけども、まあお肉のね、準備やら、その他いろんなね、食材やら何やらをね、こう用意するのってね、まあすんごくこう大変なんですけどね。まあでもやっぱりね、なんかそういう風なところ、まあ、なんだろう、普通にね、食材をこう、お店に全部任せるというよりかは、まあやっぱ、せっかくね、大洗にいるわけですよ。で、まあちょっとね、いつもこう、まあご飯とか食べさせていただいてるお店の人とかに相談して、ちょっとこういうのとこういうのってこの金額とかこういう風ないくらとかでできますみたいな話を全部していって、で、そこからね、じゃあ、これお願いします、これお願いしますっていろんなお店にお願いして、で、それを全部バーッと集めて、やっぱね、バーベキューをするっていうね。やっぱこれこそがね、多分まあ俺の中でのやっぱ大洗のバーベキューのやり方って言ったらやっぱそういうところなんじゃないかなっていうね。いやまあでも疲れました。本当疲れました。で、まあ土曜日はね、まあ納涼会ということでね、まあ大体何人ぐらい ?20、最終的には25人ぐらいかなの方々とね、一緒にこう、まあ私はお酒飲まないですけど、お酒飲んだり、ご飯でお肉ね、常陸牛もういいやつ焼いたりと、その他いろんなことをやりつつね、過ごしてきました。で、まあその翌日にはですね、大洗でね、大洗ホテルさんで、まこさんのお誕生日でございますよ。まあそんな話をね、今日やっていこうかなと思ったんですけど、まあ今日はですね、まだね、考えてみたら、この前の大洗の八作祭りの話をね、ちょっとこう、まだね、やってないなということに気づいたので、そこら辺のね、話をこう、メインにやっていこうかなと思うので、よろしくお願いいたします。まあ、というところで、今日何日ぶりですかね。多分、先週の、金曜日はもう休んだんだよね。多分、金曜日はごめん、もう無理だっつって、多分ね、あれだ、金曜日やろうとしたけど、あれだ、多分ね、体力的に力尽きてそのまま死んだんだ。だから多分もう5日ぶりぐらいになるのかね。というところでね、まあ今日は、まあその、八作祭のね、後半の話、まあつっても多分八作祭の話早めに終わるから、そのままね、まこたんの前日の話とか言ってもいいと思うんですけどもね。さあ、というところで今日もね、まあ一日皆さんお疲れ様でした。今日ものんびりと1時間頑張って喋っていこうと思いますので、皆様のね、ご来場心よりお待ちしておりますので、どうぞよろしくお願いします。じゃあ今日も元気に頑張っていってみようか。FM51.0 ザ・ヤラマガラパン第610回目です。よろしく。こんばんは。こんばんは。お聞き
日の放送局は FM51.0 ザ・夜魔王やらパン。今日ものんびりスタートのお時間でございます。この番組でございますけども、ガールズ&パンツァーというアニメ作品と、それが舞台となっております茨城県は大洗町の情報などですね、お伝えしていく超ニッチな感じの番組でございますので、どうぞよろしくお願いします。で、私パーソナリティ務めさせていただいておりますコトーと申しますので、どうぞよろしくお願いいたします。なんかあれですね、久々に喋るとね、なんかね、テンションをね、忘れてますね、もうね。大体ほら、こう、1週間ずーっとね、大体平均してやってると、喋り方のね、テンション的なものがちゃんとこう、平均値ができるんですけど、やっぱね、5日とかそういう風にね、結構時間話してやるとね、途端にね、あれどんな感じで喋ってたっけなっていうのをね、ちょっとこう飛んでっちゃうのよね。まあそんなこんなございましてですね、まあ先日のまこたんご参加された方々、本当にお疲れ様でございました。私どもの方もですね、まあまこたんの前日にね、まあ大洗の方でゆっくりと、まあね、納涼会でね、いろんな人集めて、こういうことやけどやんねみたいな感じで声かけまくって、で、なんだかんだで集まった人数がなんと25名。でまあね、バーベキューやらなんやらやってね、もう好きなようにもう過ごしてだらっとして、まあ日曜日のまこたんに臨むというねところでございます。まあ多分次同じことするとしたらあれかな、パンアの打ち上げですかね。今のところ考えてるのが、もうパンアが終わったら、よしパンア終わった、よしじゃあお笑い行くかって言ってね、今年のねちょびたんすごくこういいんですよね。いや21土曜日ですね。9月の21、22が日曜、23月曜日で、まあ、ちょびたんが23日なんですけども、なんと普通にね、この23日っていうのはいわゆる旗日というもので、お休みのね期間なんですよね。で、まあじゃあしかもそれで9月の22日にパンがあるわけですよ。パンのなす。でパンガってね、普通のこうコミックマーケットとかと違って11時スタートの3時終わりだから比較的ね早いんですよね。あれじゃあこれあれやん、ビッグサイトからそのまんま大洗まで車で移動してなんか打ち上げ的なことしてお泊まりして翌日のちょびたんいけんじゃねこれっていうね、そういうことを考えてねやってたら案外いろいろとよしじゃあ行くっていう人のね非常にこう多くいて本当に嬉しい限りです。ありがとうございます。はい。さあというところでですね、まあ今日も1時間のんびりねそんな感じでだらだらとこうやっていこうと思うので、どうぞよろしくお願いいたします。はい。はしびごろうさん、ライカンさん、川崎のじいさんさん、ジェイターナーさん、ジャックサティンさんにサワミンさん、おしびさん、マリンバさんにルナディーさん、よもぎさん、なるかさんにケーシムさん、宮吉さん、グラタンさんにトナンレオパルトさん、泉さんに枕健さん、多分枕健さんかな。明石さん、ボコクマさんに日本を取り戻すさん、ハロー YouTube さん、関根さんにファイランさん、どうもお越しいただきましてありがとうございます。パーソナリティのことでございますんで、今日も何卒一つよろしくお願いいたします。さあ、というところでじゃあまあ早速ですけどもスタートしていきましょうか。この前の八作祭のね終わりでございますね。八作祭の日ね、まずね何をしたっけな。とりあえずなんだっけ、うすやさんあたりの話はしたから、あれだ、どこら辺までの話言ったっけか。多分ね、ここら辺からスタートかな。はい。はい、というところでね、まあこの日、八作祭が終わった翌日でございますね。八作祭が終わった翌日、まあ朝っぱらからもうね、てかこれ、この日はあれか、月曜日だ、月曜日。そう。この日ね、まあちょっと有給取って、八作祭が終わった翌日の月曜日もね、よし、じゃあ連泊すっかっつって言って、チューアイマンさんに連泊させていただいて、で、まあその後のね、朝ごはんに、うすやさんに行ってですね、まあもううすやさんのうすやさんのね、ところでこうね、朝ごはん、久々にちょっとこう揚げ物でも食うかっていうことで行ってきました。ちなみにまあね、大洗ではね、結構まあうすやさんはね、
なんだろうね、東町商店街っていう、まあ、結構端っこの方にあるねところなんですけども、そこの商店街の方でね、大体朝になるとね、本当ね、皆さんね、大体こう違うな、朝の5時か6時ぐらいからもうここのねお店の旦那さんがね、もう普通に油に火を入れてね、すごくこう料理とかできるんですけども、でもね、俺大洗に行ってからかな、普通にこうね朝ごはんというかさ、朝飯代わりにね、なんか揚げ物を食べるようになったってのがありますけど、まず大体ここですね、大洗海岸、大洗崎一の鳥居のところ、ここの通りですね。はい、ぐーっとこうだな、で、まあ大体ここに中愛丸さんがございまして、この道をずーっとね登っていくと、大体ここじゃない違うな、ここじゃないか、もう一つだった。でも多分ここら辺で合ってるはずだ。スーッと、悠久さんでしたね、これね。もうちょっと先ですね。はい、見えてきた。よいしょ。ほい。はい、というわけでこちらですね。薄谷精肉店さん。なんか、あれだね、すごくこう、なんか、違いますね。これ、いつの時代のやつだこれ、2019年かな、いつのやつ、こっちの方でどういうことなのね。だって、まだ、まあ、今のね、ちょっとあれを見ていただければお分かりかと思いますけども、今、こういう状況ですからね。だからもう相当前なんだろうな。で、まあ前はですね、隣のところはね、普通にこう、まあ掘ったて小屋というか、なんというか、まあちょっとね、他の方のね、私有地の家があっていたんですけども、今ではそこがなくなりましてね、薄谷さん休憩所ができました。しかも駐車場まであるからね。薄谷さんに駐車場ができるって想像してなかったけど、まあしかもだだっ広くて車で入りが楽だから、普通にちょっとこうご飯食べに行けるかみたいな感じでさ、やっぱあいつチノケンさんにモノマックスさんにレッキーブルー君もねいらっしゃい、お越しくださりありがとうございます。いやー、なかなかね、コンビニの次に営業時間が長い。そうだね、コンビニの次に間違いなく大洗の中でも長い方だろうね、ここら辺ね。でもだって朝の5時からスタートして夜の8時ぐらいだからね、余裕で12時間ぶっ通してやってるっていうのはなかなかねレベル高いなと心の底から思いますよ。で、そんな薄谷さんでですね、今回食べたのなんだっけな、カニクリームコロッケとメンチカツと、唐揚げだったかな、それのやつですね。ちなみにさっきのやつが2012年から2013年ぐらいとのこと。情報詳細どこら辺かなんかなかったっけか。ツイッター、あっちの方で見るとね、大体こうね、いつ時の写真だよっつうのが見えるんですけどね。まあそこら辺はしゃあねえか。でもね、ここのね、なんだろうね、もう朝っぱらからそう、さっきもね、サーミンさんがね、大洗でないとこう、揚げ物は大洗に行った時にしか食べないと決めている。まあね、サーミンさんのね、ツイッターをね、遡っていくとね、すごいんですよね。なんか普通にね、サワミンさんの前に色紙、サオリンの誕生日の時かな、色紙で誰だろうって言って、それでサワミンさんにたどり着いて、よっしゃメディアラー探すって言って行ったら、すごいのね、もう6パックに分かれてるね、腹筋がふっつって見えてきて、何これって。まあそんな人はね、やっぱそうなんでしょうね。揚げ物とかなんてね、もう油の塊でございますからね。で、また食べに行きたい、食べに行こうぜ。具体的には3週間後かな。3週間後だよね。22だからな。まあでもね、やっぱこのね、朝のね、トーストってこういいですよね。しかもこのトーストがね、まあ一応あれば朝ごはんだとついてくるんですけど
ね。まあ、ない場合、もちろんね、もうその前にね、亡くなってしまう可能性だってありますから、そこはご注意ください。はい、藤宮牛さんいらっしゃい。さあ、お越しくださりありがとうございます。兄様言ってた。まあ、兄様言ってる人も結構多かったですよね。休憩所が快適すぎて早朝入りしてから長居しちゃいますが快適ね。しすぎて早朝入りしてから長居しちゃいますね。ああ、まあね。だってこの休憩うせやさんのこの休憩所なんですけどもね、すごいですよね。エアコンがまず2機搭載されていて、かつ壁掛け式の多分あれ40インチぐらいかな、結構デカめのモニターがもう出されていて、で注文したらこっちの休憩所っていうか、まあ普通にご飯食べるところでね、待ってて、そうすると番号札渡されるんですよ、注文するとね。で注文して、じゃあそしたらこっちの方で待ってると、ほら前まではね、じゃあ何番さんって言ってたんですけど、今ではなんとここの中にアナウンススピーカーみたいなのがついてて、ピンポンって音と同時に何番さん何番さんできましたのでお願いしますみたいなの来て、なんかもう旗から見てたらさ、もう会社の社食かなんかっすかねここみたいな感じのね、あれは本当すごいよな。ようそういうことをするね、お金があるな、すげえわと思うもんね。まあでもやっぱりね、うせやさんのね、なんかそういったもうなんだろうね、もう極端にこうやっぱいろんなね来てくれてる人たちに還元しようっていう、そういうようなねやっぱところがね見えるのがやっぱすごく嬉しいところですよね。またちょっとね、今度行った時にしてちょっと揚げ物食べに行きたいね。でそして、ご飯を食べてですね、帰ってきてお布団でねもうゴロゴロして、やだ帰りたくない出かけるとかやだみたいな感じで、もうねお布団で寝っ転がりながらね朝のニュース見てました。でもこの日はね天候的にはね、まあ曇りだったんですけど、比較的風が強めで、こういう感じよくない？窓開けてさ、風が吹いてきて、もうね、なんだろう、月並みな言葉だけど、無限に寝てられるというかさ、すごくね、居心地がいいの、ここ。風が吹くとね、お布団のね、上羽織んなくても、比較的ちょっとこう、ほら、気温的には暖かいから、風がね、ちょうどこう、扇風機の風みたいな感じで、このままお昼寝したーいってなるぐらいでしたからね。まめじくんいらっしゃい。さあお越しくださりありがとうございます。で、まあね、はずきはるさんいらっしゃいす。昨日はお疲れ様でございましたな。で、まあですね、ここのね、居心地の良い空気。そうだよな。いや、俺はね、仕事部屋というか、ここ普通なんだろうね、もうどちらかと言ったらもうね、なんか、普通になんか親戚のお家に遊びに来たみたいな感覚の方が最近やっぱ強いですね。結構大洗っていろいろほら旅行で行くような感じのところだから、泊まるときって結構そういうところね、やっぱこう旅先としてね、旅先で泊まる場所としてっていうのを意識してる方なんですけど、でもね、俺ね、なんかもうここはね、もうね、なんだろう、最近は入ったらもうただいまーすって言って入ってきて、で、もう2階のこの部屋かでね、窓開けてね、外を見ながらぼーっとするの大好きなのよね。年末年始超楽しみ。で、まあ泣く泣くですね、ちょっと残念に思いながらも、まあチェックアウトさせていただいて、伊勢崎神社にやってきました。畳が恋しくなったら、まあ確かにね、畳はね、すごくこう、いぐさの匂いとかもやっぱこう、いいですよね。こうなんだろう、おばあちゃんちの匂いがね、本当にするような、そんな感じがありますからな。で、まあ大洗磯崎神社さんではですね、現在ですね、恵比寿さんとね、大黒天さんがですね、もうね、もうちょうどね、リサイタルやってる最中でした。やっぱ毎回これさ、煽りで撮るとさ、もう絶対これ、やー歌ってるでしょっていうね。なんか、このなんかね、やっぱほら、恵比寿さんが特にさ、片足をさ、米俵の上に乗っけて手を上げてるから、なんかね、なんだろう、分かる人が見ると、まあ普通になんか、チャゲアスのね、やーかなみたいなのになるんですけど、でもあれですよね、右手をこうグッと釣り上げると、東方のエイリンか、あっちの方に打ててくるね。ちなみにさん、ネクタイにボコミュージアム目指すがたどり着けない。ボコミュージアムね。いつか大笑いできるといいけどな。そう、ちょうどね、この日ね、チャゲアスのね、解散するっていう話がね、ニュースで出てて、そうや、チャゲアス解散するな、みたいな話をしてましたね。
で、はい、やってきました。やっぱり月曜日だからね、本当ね、人はね、ほとんどポーンといないから、もう気持ちよくね、もうね、ちょっと広角レンズを使ってね、写真撮らせていただきました。やっぱ神社ってさ、あれだよね、こう斜め下からの撮るのと正面から撮るのとでさ、やっぱ荘厳な感じがしてすごくこういいですよね。特に多分正面でなくて下からだとやっぱこういった作りのね梁の部分だとかそういった部分が見えるからね、またこう違ったものが見えるのかなっていう感じかな。で、今回ですね、エマの方もね、パシャッと撮ってきたんですけど、こちらがですね、沢のみさんか。沢のみさんっていう方のね、大洗に来たということでね、ペッパーのみさんの無病息災ですね、の、エマでございまして、で、こちら、島中さんですね、最終章で歴女の手番が増えますよね。歴女の出番、こうなんだろうね、でもなんだかんだでね、結構出番持ってきそうな気がするんですよね。劇場版なんか見ててもね、やっぱ最終的にほら、マカロニ作戦をさ、ペパロニドゥーチたちとね、一緒にこう展開して、あそこでなんだかんだ結構ね、車両をほぐってるわけだからね。その後最終的にはね、お前それはないっすってぶっ飛ばされてるわけでございますけども、増えるといいね。で、これ、福利タックスさん。なんかすごくもうね、名前の人なんですけども、個人的にこのね、アリスの水着がすごくね、目についたので写真撮らせていただきました。来年の夏は今年の夏より夏らしく夏をしたい。夏か。でも今年の夏もなんだかんだで、多分花火をやってないぐらいかな。バーベキュー、キャンプはやって、もともと夏に俺キャンプしたくないからな。だいたいこう海で泳いでプールに行ってであとバーベキューやってでしょ、ひと夏の恋だけは未だかつて一回もやったことないですけどね、いつかそんなことしてみたい。じゃあ覗き終わらはいというわけで続いていってみましょうか。はい、続いてね、そのフリータックスさんのね他のやつですね、マリー様、公開記念もっとお笑いが盛り上がりますよということでね。そういえば今ね、笹コーヒーさんで例のケーキ、モンブランケーキが流行っておりますね。毎日朝10時ぐらいからか。もう朝10時にね、笹コーヒーさんがオープンするんですけども、だいたいね、8時半ぐらいからもう並んでいる猛者がいらっしゃるみたいでね。しかもその笹コーヒーさんのケーキって基本的には金土日のその3日間限定なんですよね、毎週末で。しかも10個か20個ぐらいのやっぱ個数限定されてしまっているから、もう朝一で行ってね並んで食べるっていう人なんかも非常にこう多いみたいでね。なんかねなんだっけアウトレットとかのアウトレットじゃねえか、シーサイドステーションさんのね中で入ってるお店の方なんかともねちょっとこうお話なんかしてると、やっぱ今笹コーヒーさんがすごくこう人気でね、6時からやっぱ並んできました。他の人たちも6時から並んだの。うわー頑張るなー、コミケじゃねえかよもうでもね、やっぱこうね第2話がね公開されてね、せっかくねそれをこう作ってくれたっていうけど、やっぱお祭り感覚はやっぱ手に入れたいところですからね。個人的に僕はね食べに行きたいなと思いつつも、もうちょっと収まってからでも一緒みたいな感じで、多分ねこの調子だとね本当にね行こうとしない限り行かないから、ちょっと俺もねちょっとどっかのタイミングで本当に食べに行こうと思います。絶対食べたいもんね。でこちら、サーミングさんのねあれですね、エマでございますね。ちょうどサオリンのねお誕生日の時のねエマでございますわな。愛され女子、愛され女子なはずなんだけど、世界ではなぜか一向に愛されることがねなかなかね、ご年配の方々に非常にこう受けに受けまくっている感じでございますけどな。そして個人的にあと続いてこちらですね、ハモトさんっていう方のね、この人のねもね俺すごくね好きなんだよね。書き方に味があるというか、なんというかね、口取って写真みたいな感じでやってるんですけども、カチューシャ、これは2019年8月の13日のねカチューシャとかなんですけど、他にもねこの真帆さんがすげえ可愛らしいのよね。今年の3月1日の対岸成就、第2話楽しみということですね。
そして、あと多分俺が初めて多分このハモトさんのねエマを見たのがこれだったのかな。カトラスとね、まあ多分第1話が終わった後ぐらいのやつかな。これと、あとはもう一つ、2018年の5月ですね。マリー様がね、ケーキをね、食べているところですね。デフォルメ顔キャラがすごく綺麗なのよね。ツイッターのね、方もアカウント探してね、見つけたんですけどね。結構なんだろう、たくさん新しくガルパンを描かれる人が増えて嬉しいね。こういう感じの絵も描くんだなーっていう感じのね、方でございました。興味のある方はぜひともね、ちょっと探してみてください。で、そして、そうだね、この時にだったね、この時にね、見つけたこれですね。なんとね、これね、葉月春さんが、描いていた、何年前っつったっけ ?2、3年ぐらい前の絵馬っつって言ってましたよね。まあ本当にね、葉月春さんという方のね、絵を描かれる、ね、方がいらっしゃるんですけども、だいたいね、どんな感じのね、絵を描くかと言いますと、こんな感じですね。今はね、こういう感じのね、秋山殿がね、昔から好きということで描かれているんですけども、なんだろう、今のと比べると、なんだろうな、雰囲気的にはね、すごく残ってるんですけども、いやー、すげえな、やっぱそういう風に何年前であっても結構色がしっかりと、一昨年くらい、でも2年でしょ、2年でもすごい綺麗に残ってるけどね。しかもこのさ、手のさ、ほら、手のね、表の部分は白で、裏の部分をこう黒くしっかりと塗られている。そう、ちびゆかりさんの人でございますよね。これはね、なかなかね、すげえなーってね、毎度のことながら思いますわね。他なんかあったっけ？なんかあれだ、葉月春さんのね、一蘭のやつ見てたらすげえ一蘭が食べたくなってきた。でも大体そうだね。あとは、あとこんな感じかな。こっちか。なんていうかね、やっぱちょっとでも面影はある感じですよね。でもそれにしてもね、すごく綺麗でいいなとね、思うね、絵馬の一枚でございました。はい。で、最後。これね、駄菓子さんって人か。駄菓子さんっていう方、俺、ツイッターでね、多分ね、駄菓子さんって方、知ってるはずなんだけど、あれ、この人ってさ、あの人なのかな ?TKC っていう風に書いてるあの人なのかな。綺麗ね。いや、綺麗というかなんというか、普段ね、描いてるのが大体デフォルメ化されてる感じのが多いから、通常頭身というかね、そっちの方に描こうとすると、こんな感じのなるのかなっていうね。いや、何にしても素晴らしいと思いますね。はい。はい、そしてですね、この日ね、ちょっと普通に朝風呂とか入れなかった、朝風呂とかがなかったから、よし、じゃあどうする？とりあえず風呂でも行くかっていうことでね、お風呂にね、行ってまいりました。はい。で、お風呂でございますけどもね、今回ね、大洗ではいろいろとお風呂とか入れる場所あるんですけども、今回行ってまいりましたのは、こちらの王将亭さんでございますね。さあ、王将亭さんとはどこにあるんでしょうっていう方もね、多いと思うんですけどね、ちょっと離れた場所にあるかな。はい、大体ここら辺かな。大洗の街がこのような形でありまして、大洗から中港方面にね、続く道がありましてね、中港の、多分ね、ここら辺が一番分かりやすいかな。多分分かる人が見ると、多分ここら辺からが一番分かりやすいです。
はい、こちらアクアワールド大洗ですね。銀さんのね、パネルが置いてある場所なんですけど、ここのところを、どんどん、ね、進んでいきます。この道をまっすぐ進んでいくと、ここのところに大洗王将亭っていうね、入り口の看板が見えてくるので、ここがあったら、いけた。よし、いけたね。うん、はい。で、入り船、左側に入り船さんのね、看板とね、なんか右側にはね、なんかこう、すごくこう、なんか、あれですね、大人の城ってやつですね。大人のね、城のところをね、ちょっとこう、突き抜けていって、で、そうするとね、住宅街の中にね、急にね、なんかね、バカでかい門構えのね、お店が出てくるわけです。はい。こちらがですね、今回お風呂入りに行ったね、王将亭さんでございますね。まあ、大洗の王将亭もカモメの松の亭と書いて王将亭というね、絶対初見じゃこれは読めんやっていう感じでございますけども、こちらの方はね、皆さん泊まりに行ったことある方っていらっしゃいます？まあ、こっちの方に来ると大洗パークホテルさんだとか、そっちの方がね、結構こう、まあ大体泊まりに行く方はなんと、こんな立派な建物が。そう、すごいね、立派な建物がね、いきなりこうポンと出てくるんですよね。で、ここのね、日帰り入浴があるんですけども、ここね、素晴らしいのが、営業時間が午前11時からなんですけども、大人が中学生以上は1000円。まあこの1000円とかだったらね、まあ1000円かちょっとお値段するなって思う方多いと思うんですけど、なんとね、その1000円の中にタオルとバスタオルが全部込み込みなんですよね。でしかもお風呂場にあるヒゲ剃りだとかも普通に使って OK っていうことで、そこら辺を考えるとトータルコストとして非常にこうお値段お安いんですよね。森鴎外のおかげで読めました。ああ、森鴎外のおかげで読めた。さすが学がありますね。俺最初ね、あれなんて読むんだろうって言ってね、必死こいて頑張って調べたの。まあ、とりあえずね、調べ方がね、Google のやつで名前のところだけコピーして、それの読み方っつってやるっていうね。大洗磯崎神社から北はみっともの地。まあなかなかね、磯崎神社さんから北っていくとね、多分一番ギリギリのところで山水さんのあたりかな。あそこら辺のところがね、泊まるところだと思うんですけど、そこからまあ車なんかがあるとね、普通にスイーッと上まで行って、で、2階にはね、お風呂屋があるんですけど、まあ日本庭園を眺めながらね、マッサージチェアが置いてあって、でそのさらに奥に行くと松の湯と磯の湯というねお風呂があります。でここのね松の湯というのが男風呂の方なんですけども、そこの入る手前のところにねこうやった休憩所なんかもねあって、すごくこうしっかりとしているね場所でございました。何を隠そう、ここのねお風呂すごい気持ちいいんですよね。温泉普通にねお風呂もやっぱでかいし、そうレンタルタオル付き1000円なんですよ。これがね非常にこう安いなと思うところで、しかもお風呂もね露天風呂もあって、内風呂の方がまあちょっと気持ちね少しこうぬるめな感じだから長湯できるし、サウナもあるしっていう、俺はねほんとねここのお風呂はねすごくね、もうちょっと10時ぐらいからやってくれたら俺超嬉しいなっていう感じですけどもね。まあでも大体ねほら10時にチェックアウトして、よしじゃあどうすかって言ってちょっとふらつきながらねここの方を目指していけば大体1時間ぐらいかかるから、まあでも11時からちょうどいいのかな。で、まあここのところでねゆっくりとくつろいで、その後ですねロビーのところにはねこんな感じのまあそのね土地のね焼き物なんかもね非常にこう飾ってあります。焼き物だったら、あとはネクタイとかお財布とかですね、でこれがちょうどロビーのねところですね。もうすんごい華やかな感じでね、なんかすごくこう場違い感あるんじゃねえかな俺とか思いながらこうね中に入ってるんですけど、これがすごくこう綺麗なんですよな。ちなみにねこのね窓の奥にはこういう感じのねちょっとこうねオシャンティーな感じの庭園が広がっていて、この向こう側に広がっている景色がいわゆる中港エリアというところですね。大洗とはまたちょっと異なるね港町でございます。ここら辺の開拓は俺そんなにできてないから今度行ってみたいですね。で、王将亭さんのねお土産どころですね。ロビーから入ってねすぐ右側のところに
あるんですけども、大体ね、ここで大洗のね、お帰りの際のお土産を買っていったりだとか、あとはこちらにもね、大洗のね、ちなんだ、120、撃破率 120% とか庭園見れるのね、よ。蔵酒だとかね、嘘、あれ庭園入れんの？嘘、あれちょっと今度行ってみよう。ちょっと行くわ、今度絶対に。で、他にもね、和の月、梅酒、100年梅酒というものがありましてね。ちなみに、山郷の雫っていうものが、新谷酒店さんというところでね、山郷ちゃんのね、いるお店で販売されているんですけど、あれのベースとなっているのが、このね、100年梅酒というものということですね。この100年梅酒ね、一回ね、友達、ちょうどキャンプやってフロンる時か。トに声かけてねとのこと。フロントに声、フロントに声かけたらあれ店員入れるんだ。じゃあちょっと今度行ってみよう。絶対行こう。この100年梅酒ね、すごくこう美味しいね、梅酒で、これとね、お酒、水で、ロックでもいけるし、普通に水割りでね、飲んでも美味しいしっていう。前にキャンプ場でこれ飲んで、ぼーっとね、空を眺めながらね、ちょうどね、やっぱね、秋ぐらいにね、キャンプやってたんですけど、その時にもね、これ飲みながら外眺める最高にも幸せでしたね。今年もやるか、キャンプ。てか、キャンプやるとしてもいつぐらいだろうな。10月はもうな、だって、でも10月ぐらいが一番ちょうどいいのかな。でもな、10月、11月はだってもうあんこうの祭りだもんね。あんこう祭りがね、16、17であって、で、それが終わったらもうね、12月入ったらもうほとんど冬だしな。で、もう大晦日ですよ。そこら辺を考えるとやっぱ10月だな。10月ぐらいにちょっとキャンプ久々にやるか。そこら辺ちょっと考えよう。っていう感じのところでした。ちなみにね、今ね、この王将亭さんでは、こういったね、スタンプをやっておりまして、これを10ポイントまで頑張っていくと、大洗王将亭のオリジナルバスタオルが2枚、10ポイント達成で手に入ります。ちなみにこれは、確かだっけ、これはあれだよね、お風呂だとかそういった1000円以上の利用があったらそれを押していくっていうやつだよね。で、さらに、20ポイントですね、達成すると、夫婦の湯飲みセット、しかもこれ、笠間焼きのものですね。こちらの方が、プレゼントされるということでございます。はい、というところでね、ひとまずのところは以上でございます。なんだかんだ多分ね、この調子でいくとね、すごい勢いでね、ちょっとこう、伸び続けてしまいそうだから、一旦ここはこれで終わりにしよう。ごめん、宿泊だ。すいません。パチコ来ました。こちらの方はですね、宿泊をして、宿泊1回で、1ポイントですね。それを10回すれば、スタンプ、こちらの方のね、バスタオルと、そしてね、20回泊まることによってね、笠間焼きが手に入るというものでございますので、興味あったらぜひともね、行ってみてください。いつか頑張ってちょっとこう泊まりたいなと思うけどもね、なんとかしてちょっと行きたいけど、お値段も結構そこそこするからな。だからちょっとしたね、贅沢したい時とかにね、行きたい限りですね。さあ、というところで、続いてこちらのコーナー行ってみましょうか。バンズ。イラスト紹介コーナー。はい、何も足さない、何も引かないイラスト紹介コーナーのお時間でございます。お風呂のポイントカードは9ポイント貯まる風呂1回無料。紹介に関しましては、先日がですね、まこたんでございますよ。まこたんでございますので、今日はね、まこさんのね、イラストなどをちょっとこうメインにね、ご紹介していこうかなと思います。さあ、というところでね、まずね、今日一発目のね、ご紹介でございますけども、まずはね、こちらでございますね。今日一発目のね、紹介はこちらです。はい。よいしょ。というところで、ちょっとこれね、囲いでございますけどもね、こちらね、ボブさんがね、これ多分去年だったかな、実際挙げられていたのは。去年ね、挙げられていたまこたんのですね、これ実は漫画なんですけどね、
これのね、とりあえずね、誕生日会というか、これかな、まずね、表紙のところこれがあって、で、これが終わってですね、まこさんのお誕生日会やったわけですね。で、騒がしかった後の静けさにはまだ慣れない。いつも心がチクッとする。それは多分なくしたくないものが増えたからだと思う。わかるわ。騒がしかった後の静けさっていうのね、すごくこうやっぱへこむんですよね。特にやっぱほら友達とかをね家に招いて酒飲んでなんかもう寝てなんかもうゲラゲラ笑ってで友達が帰った後のさちょっとこうねそのなんというかさなんかお祭り後の部屋を見るとねなんかもう途端にこうへーってなるんですよね。でもねこの時のマコからしたらね、このねなんかそれは多分なくしたくないもん。このねちょっとね目のね表情がね何を言わんとするのかっていうのが非常にこうよくわかるところですけどもね、で得ることの喜びとなくすことの物々しさは比例して大きくなる不安が祭りは終わったんだと釘を刺す。いつも苦手だった誕生日やらなくてもいいというのに構う友人、今年は特にうるさかったなっていうことでね、ここら辺のね回想シーンなのかなというところですけども最後にね、このねマコがまたね二次会でねマコのね家に行くっていうね、やっぱこういうのを見てるとやっぱこうねやっぱなんだろうねミポリン自体このねガリパンっていう作品のミポリンがね、最初はやっぱ主人公なわけなんですけどもだんだんとねそのこうなんだろう美穂が主人公でありつつもまずその後に暗号チームのねこの暗号チームの5人西住美穂に武部沙織五十鈴花秋山ゆかりレイゼンマコこの5人にまたねこうふわっと広がっていくんですよね。その主人公っていう形のところでした。でその主役がこの5人になっていく中でやっぱりね暗号チームがいなかったらてかもうこの5人がいなかったら正直やっぱお笑いはねやっぱ勝つことは絶対できねえんだろうなって心の底から思うぐらいですからね。本当になんか奇跡のような集団なんですけどなんだろう基本的にはみんな美穂がいるからみんながいるというよりかはその5人にとってそれぞれ誰もがね欠けちゃいけないような感じの存在になっているって言えばいいのかな。やっぱりほらね美穂が主役だからみんながそれをね社長だから押し上げるっていう感じだけどでもそれは全員が全員に対して同じことをね考えてあげてるんですよね。例えば沙織に対してだとみんなが一緒に動いてあげたりだとかねなんかもう本当にいい意味でみんなやっぱこのね均等にねなんかこうみんななんか大好きなんだなっていうのがやっぱこのね暗号チームが俺が大好きな理由なのよね。もちろん他のチームがそうじゃないっていうわけではないですけどでもやっぱ俺の中でやっぱガルパンでね一番好きなキャラ何ですかって言われたらキャラクターではなくてもうチームで答えるの俺は暗号チーム推しだわっていうねもうそのどれだけたくさん好きなキャラいるんだけどそれをなんとかこう絞ってさらに絞った先に出てくる言葉がそこっていう感じでしたからね。いやもうね誰が一番なんていうことをねこの作品を決める必要は特にないからね。いや本当にねこれはね作品でございますよ。さあそして、こちらですねボブさんのですねお誕生日のねマコさんのね漫画でございました。やっぱあの人いい漫画描くんだよね。ちなみにね今度この方がね出すねマリー様のね主人公となっている漫画があるんだけどもそっちの方もねめっちゃいいこの前ね普通にコピー本が何かで出してそれを今度オフセットでしっかり出すよって話になってるんですけどそれが実に素晴らしいのでねぜひともねちょっと出来上がった際に紹介するので見ていただければと思います。はい、ということでこちらですねボブさんのね Twitter アカウント紹介でした。ありがとうございます。さあそして続いていってみましょうか。続いてですけどもねこちらですねはいというわけでね続いて
はこちらでございますけども、こちら藤丸有久井さんという方のですね、こちらね、マコのね、誕生日のね、イラスト、色紙でございますね。ちなみにこちらの色紙の方は、先日ね、大洗ホテルさんで行われましたマコタンの時に祭壇の方にね、こう飾られていたものですので、多分少ししたらあれじゃないかな、大洗ホテルさんの方でも見れるようになると思うんですけども、なんていうんですかね、やっぱね、あの人のなんだろう、画力というかなんというかね、ほんとすごい綺麗なんですよね。色のね、グラデーションといい、やっぱ目の形と目がすげえやっぱ綺麗なんだよな。目の輝きと色の入れ方、あとね、なんだろうね、エロく描いているわけなんですけど、オーバーオールとそのね、素肌の上にオーバーオールっていうのはすごくこうね、なんだろう、戦場的でエロいっすよね。この健康的なエロさはね、私としてはね、実に素晴らしいなとね、思う限りだと思ってございます。あとね、他にもね、これのね、やつ以外にもね、こんな感じのやつですね。ちょうどこれあれなんですよね。9月の22日だったかな。9月じゃね、8月の30日か。のちょうど金曜8月30日の金曜ロードショーでね、ちょうどこう、まあ、天空の城ラピュタがやっていたので、多分それの都合もあって、こんな感じのね、マコがシータの感じの服装になってるでしょうかね。でもってるし、素晴らしい、最高のショーだと思わんかね。もう完全にあの人だからな、これな。まあ、もう皆さんご存知だと思いますけども、あれですね、ムスカではないわな。ムスカではなく全く別のね、ものでもね。綺麗なね、マコさんを拝見させていただきました。本当に素晴らしいです。ちなみにこちらのね、有久井さんにですね、まあ、以前、ね、描いていただいたものがね、まあ、こちらの、はい、これか。綺麗。まあ、以前ね、描いていただいたね、このマリー様のね、ちょうどこれ実は色紙に描かれていただいたみたいで、これをね、昨日ちょっとお会いした時にね、賜ったんですけどもね、いや、もう本当に素晴らしいっす。やっぱパンツァージャケット、水着の上にパンツァージャケットっていうのがすげえもうね、ただね、エロくて最高です。健康的なエロさというかですか、やっぱこのね、なんだろう、有久井さんのね、描くね、色気っていうのはね、ほんとなんだろう、すごい、なんだろうな、語彙力が足んなくなんだけどね、普通に描いてる中でもそのちょっとしたこう色気というか、ね、そういったものをね感じ取れるので、やっぱね素晴らしいと思います。というところでこちらですね、こちら藤丸有久井さん描いたねマコさんでした。ありがとうございます。さあそして続いていってみましょうか。まだまだいくよ。どうせ明日休みだしな僕な。はい。続いてございますけども、こちらライカンさんが書いたね、まあ書いたというか打ったというか、まあ書いたでいいのかな。マコさんのですねお誕生日のねドット絵でございますね。相変わらずまあもうどんだけの制作時間かかってんのかねこれもうね。さあまあ場所としてはですね、これはですね大洗のあれですね、先ほど私の方でね番組の中で紹介した中愛丸さんの、まあ、ちょうど目の前のところのね大洗の大鳥居のところの交差点ですね。あそこのところをまあ要はもう貸し切っているというか、まあ歩行者天国にしてね誕生日会を開いているわけでございますけども、さあまあキャラクターをどんどんね探していきましょうか。さあどんなキャラクター、まず中央からいってみましょうかね。いや中央とか端からいくか。まずはね左側の方はね祖父江さんとイサベさんですね。まあ、ここはクラーラとサオリンがね、まあ、一緒にケーキ作りというかそういう風に感じをしてる感じかな。でその下の方ではね安藤と押田があれですね、久子さんになんかこういろいろとやられてますね。多分あれかな、灯籠剣みたいな感じで動いてるけど、多分久子さんがねそれ見てね、お前ちょっと動きになってないからちょっと来いみたいな感じでこう指導してる感じですかね。どうもミンティアさんいらっしゃい。さあお越しください、ありがとうございます。
さあ、そして反対方向行ってみましょう。そして、はい、右の左側の方はですね、まあこれは多分お笑いホテルさんから近いからというか、あれだな。あ、そうか。ここはあれだ。お笑いホテルさんから近いからとかじゃねえ。ドラマ CD だ。ドラマ CD。ドラマ CD の中で、マコさんがですね、ガルパンの、確かドラマ CD の4だったかな。アンコーチームがタコを訪問するっていうね、話のドラマ CD があって、その中で、マコが、なんとカチューシャの率いるプラウダのところに訪問するっていうお話があるんですよね。で、まあその中でね、最終的にはマコとカチューシャがとてもこう仲良くなってっていう風な話なんですけど、まあ多分それの兼ね合いがあってここの方に出張っているのではないかなというところかな。で、まあね、カチューシャはいいですよね。カチューシャ飲まねえもんな。ただ飲んだがひたすらにこうね、あれをね、もうペッパーラムをこうひたすらに飲みまくって勝負するっていうね。まあでも飲んだってどうなんだ。あれ飲んだからってでもね、なんかね、基本ね、そんなにね、なんかポーカーフェイスのような気がしないでもないのよね。なんかもういくらでもこうスッと飲んでってしまう。でもやっぱ翌日あたりは死にそうな気さえちょっと気配があるけどね。で、まあ銀さんがね、そこでこう勝負しているわけですけど、ちなみにこれ飲んでるのあれですね、こっちの方はペッパーラムだけど、こっち側の方はプラウダっていうね、お酒なんですよね。坂源さんか。カチューシャとノンナがいる坂源さんというところで販売されているね、実際外国にあるお酒の名前でプラウダっていうんですけどもね、まあ白プラウダっていうのとこの黒プラウダっていうのがあって、多分こっちの方はもう空っぽのやつですね。お酒じゃないよ。お酒、いや実際リアルで買うとお酒ですけどね。まあこっちの方ではね、まあ、ノンアルコールウォッカっていうやつですよね。ほらクラーラが前に飲んだからな。で、こっちの方のね、下の方ではですね、ソドコとパゾミがね、まあ、準備していて、村上がね、手伝ってるところに対してね、小室さんがちょっと好感度上がってますね、もうね。さあ、そして真ん中でございますけどもね、まあ、あれですね、ゆかりさんと花さんがね、マコのね、ものを持って、で、その左側ではマリー様がね、扇子を持ってね、まあ、ケーキを振る舞いまくってるわけですね。まあ、マカロンもっと食べていいかっていうぐらいですから、もうそのマカロンこんだけでも食えばどんだけでも好きなもん食えよっていう感じで持ってきてるでしょうな。なんか一瞬このマカロンがね、ポップミュージックっていう音ゲーのね、ポップに見えた。多分分かる人は分かってくれたはずだ。で、まあクリームソーダで、まあここはね、ミポリンでしょ。でもってまあソドコが隣にいてね、まあ美味しそうに食べて幸せな空間でございますわね。カトラスがクリームソーダを運ぶっていう。まあやっぱこのね、ライカンさんの作品のすごいところっていうのはね、ちゃんとそのね、公式側の出しているネタ全部をしっかりと吸収されている上で、その中で各キャラクターたちのね、情報をこう出してつなげているっていうのがね、これがねすごくこうやっぱりすげえなーというか、細かくねデータを拾われているんですよね。やっぱねまあ制作時間がかなりこうかかっているっていうのもね、まあ非常にこううなずけるね力作でございます。本日もねご紹介させていただきました。ありがとうございます。あ、てかそうだ、まずさっきのアリクイさんのツイッターアカウントハットプス、ツイッター、コム藤丸アリクイ。はい、こちらがですね、ツイッター、まずアリクイさんの先ほどね、書いていただいた方のもので、続いてが、パチパチパチ。いろいろネタ拾ってもらってありがとうございます。はい、こちらですね、ライカンさんのですね、ツイッターアカウント ID となっております。本日もありがとうございました。ネタ拾ってもらってっていうかね、ここまでね、ネタをね、出されてね、それをね、何もね、一つもね、拾わないという、それはね、ちょっとね、違うでしょって話になるからね。もうただ単にね、ああ、いい絵ですね、ついて、それで終わり、なもんなわけないでしょっていうね。毎度ながら本当ね、いいネタを出してくるわというところですな。はい、というわけで、ライカンさんのツイッターアカウント ID となっております。本日もね、ご紹介させていただきましてありがとうございます。
パチパチパチ。さあ、そして続いていってみましょうか。続いてでございますけども、続いてはこちらでございますね。パチパチパチ。はい。パチパチパチ。続いて、くずけんさんがね、描かれていた、まこさんのお誕生日でございますね。なんつうんですかね、こうね、こういうの書かせたら、こういうの書いたら、本当くずけんさん素晴らしいっすよね。こういうの書かせたらって言ったらちょっと違うんですけど、かわいい。なんだろう、背後にね、光をね、背負わせたらね、やっぱりこう、すごくね、素晴らしい絵を描かれるんですよね。特に今回ね、個人的にこのね、なんだろうかね、誕生日にね、なんですか、デートして、で、それでね、誕生日おめでとうって言って、ちょっとこうね、なんすかね、こう、ちょっとね、なんか、照れてね、なんか嬉しいのか、嬉しいんでしょうけどもね、ただね、ちょっとね、このなんだろうね、なんだ、もうね、なんだろうな、このね、感情の機微のね、表し方が本当うまい、すごい、上から目線でなんかうまいというから、もうね、本当に、このなんだろうね、このね、表情が描けるなぁとね、すごくね、もうね、尊敬します。なんか喜びつつちょっとこうね、なんかこう泣きそうになっているのかね、綺麗だね。今春が来て君泣き出しそうな嬉しさが出てきている。はい、全然ないっていうことね。まこさんとね一緒にこうデートして、それでね、なんだろうね、誕生日に告白でもしたんですかね。もうね、その告白した時の表情がこれですよ。絶妙な表情。なんだろう、俺もね、なんだろう、もうね、このまま見てね、もうなんかね、このまま光に包まれて死にてえなっていう。いやー、この表情は俺すごいぞ。個人的にここ最近見てきた中でもね、一番こうね、うわーって思ったね、描き方ですわね。やっぱね、なんだろう、透明感とかね、色のね、光の使い、特にこういったところか、ここら辺のさ、こう本当にね、なんか後ろにね、なんかこう光を、なんかやっぱ後ろからの光によってね、髪のね、ところがこう明るく白くハイライト輝いたりしてて、なんだろうね、なんだったらこれあれでしょ、なんかもうあんまりそういう想像したくないけどさ、ちょっとこうね、後ろの背景のライトでね、なんかもう実はお前消えるのかみたいなさ、そういう感じでもあるかもしれないですけどね。このね、もうバンコス、ここに住んで、心の底からね、綺麗さにね、見とれる、本当にね、見とれるっていう言葉がね、非常にね、よく合う、イラストでございました。素晴らしいです。ケスケンさん、最高でございました。はい。ハットプス、ツイッター、コムクズケン。はい、こちらね、ツイッター、クズケンさんのツイッターアカウント ID でございます。本日もありがとうございました。さあ、そして今日はこれが最後になるかな。あと2枚ぐらいいけるか。とりあえずこの曲が終わるまでになんとか終わらせようか。はい、というわけで続いてね、こちらですね、なるかさんがね、書いていた、これ、ポニーテールまこさんのね、あれですね、まこさんでございますね。なんですかね、ありがとうございました。これは、なんだこれ、パチパチパチ。お金いや、違えな、何かを握ってるんですけど、なんですかね、まこさんがポニーテール、なんだろう、普段ロングとかのさ子がさ急にポニーテールにしてみたりだとかさ、髪型を変えるのってこうすごくこうそそるものありますよね。
多分俺ね、普段ポニーテール普段ロングでね普通に流してる子が急にこうね、多分ねハーフアップだとかああいう感じのね、ほらお団子というかね、なんかゆずちゃんみたいな感じで頭の部分でねまとめられたりするとね、途端にこうね、あー好きっていう風になるタイプの人間ですからね。まあそれプラスまあやっぱ夏でございますからね、ちょっとこうオーバーオールを着てね、もう上は何も着ていない感じか。でも案外マコさんだったらね、普通にね自分の家だったらこういう服装してても不思議はないですよね。っていうかそもそもアンコーチームの中で多分一番オーバーオールっていうものが似合うとしたら多分やっぱマコさんかな。もう個人的にでもオーバーオールか。オーバーオールってなんか結構ちっちゃい子がねなんかこう着ているっていうイメージがあるから、そこら辺を考えるとやっぱマコさんになるのかな。個人的にね、私基本的にほらオパーイ星人でございますから、私それを抜いてもなおもね、やっぱりこうマコさんぐらいはやっぱ個人的には好きかな。非常にこういいと思います。素晴らしい作品でございました。はい。というところでね、こちらね、なるかさんのツイッターアカウントハットプス、ツイッター、コムナルカボックス。はい、本日もね、ご紹介させていただきました。ポニテは簡単なのに人気高いから女子の間ではあざといらしい。ポニテは簡単なのに簡単で人気高いからあざといっていう風なのがなんかすごいこうあれですね、もうね。よくわからない。でもね、あれですよ。カードゲームとかね、なんか強キャラ使いやがってよみたいな、そういう感じなんでしょうかね。男の子のね、視点からするとね。あいつは強キャラ中だからちょっと嫌じゃねみたいなね、そういう感じなのかな。多分違うと思うけどね。はい。で、今日ね、ラストのね、ご紹介をしていきましょうか。本日ラストのね、イラスト、こちらでございますね。ピングだった。はい。パチパチパチ。というわけでね、今日ラストのご紹介でございますけどもね、こちらね、小金さんがね、書いたね、マコさんのお誕生日絵でございますね。パチパチパチ。まあ、本当にこういうの書かせたらもう天下一でございますわな。なんですかね、これね、今年ではなくて去年書いていたやつなんですけども、まず去年書いたのが、マコがね寝ているところに、みんながね来て誕生日会でサプライズをやろうとしているところなんですけども、実はねマコが起きていて、ちょっとそれにねちょっと嬉しくてね、こうちょっとこうなんですか、少しこうね目地にね涙を浮かべながらね、それをこう聞いて見ている楽しみにねしているわけですよ。曲相まってちょっとガチでちょっと俺もへこんできた。いいな。やっぱこのマコがね、やっぱこうやっぱみんながね、秋山殿なんかもやっぱそうなんだよね。もともと一人というか友達がいなかった。でも友達がいねえつがね、この人絶対にね、秋山殿はね、なんかやっぱパンチパーマが響いたのかなっていう感じなんですけども、ここのねところでね、秋山殿のやっぱ誕生日の時もそうだったし、やっぱこうみんながね、みんなその誕生日を祝ってくれる。やっぱ美穂の時だって、やっぱ美穂だってさ、もともとはね黒森峰にいたけど、やっぱそういうことってあんまやんなかっただろうしね。でやっぱこのね身近な年のね女の子から一緒にこうね、やっぱこう一緒にねお祝いしてもらえるっていうのはやっぱ嬉しいことですからね。そしてその後にね出てくるねこちらです。やっぱこれもうこれね、そうもう今でも思い出すわ。これ去年ね書いていたやつですけどもね、みんなで作ったみんなからねもらったケーキをね、いいなもうね、素敵写真。言葉でね、言葉でこうどう言葉に言い表せばいいのかねこれっていうね、そういうものなんですよね。もうね、いやでもね、なんだろう、辛いというのももちろんあるんですけども、でもね、この写真の隣にマコがみんなとの集合写真を飾るっていうところに、これの
ね、やっぱこう意義があるんじゃないのかなというとよころですよね。く見ると、はるさん、笑。やっぱこう花さんがね、そう後ろでね久子さんを一緒に入れてね、みんなでの集合写真を撮って、まあその隣にねまあ今はねお亡くなりになられたまあ両親の写真が飾られているというわけですよ。聖保の組む。やはりねこういったね、でそのケーキ2つをね、これみんなで食べたケーキとそのケーキ2つを残してね、両親のね写真の前に背けるっていうね、で今の自分がこういるんだよっていうことを伝える。映画って本当にいいものですね。はい、というところでね、今日以上ね、ご紹介させていただきました。こちら、小金さんのですね、Twitter アカウント ID でございますけども、はい、こちらでございます。ツイッター、コムダブル7キロがね。もういやん。明治安田生命。普通にこうね、泣いてしまうわ。さあ、というところでございましてね、今日もまあお聞きいただきましてありがとうございました。それではね、今日もまあもう間もなく終了でございますのでね、本日もありがとうございました。エンディングありがとうございます。パチパチパチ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 。お疲れ様でした。お疲れ様でした。パチパチパチ。お疲れ様でした。パチパチパチ。お疲れ様でした。パチパチパチ。はい、エンディングです。というわけでね、今日はお疲れ様でした。ありがとうございました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。英語もいっぱい見れました。ありがとうございます。お疲れ様でした。すごいですね。5日ぶりの放送で、まあ、正直ね、こうそんなにね、人がこういなければ、まあ、なんつうんですかね、お疲れ様でした。その連続でも5日ぶりぐらいだったから、まあ、今日もね、来てくれるかなと思ったら、思った以上にね、お疲れ様でした。40人ぐらい、40人近い方にね、聞いていただきました。本当にありがとうございます。さあ、というところでございましてね、ありがとうございました。八作祭のですね、お話の方をお疲れ様でした。5つでしたけども、実はね、まだね、終わってないですよね、八作祭の話ね。あの後にご飯食べに行って、そのご飯食べ終わった後にもう終わりを迎え、いや、まだ終わんねえな、さわら行くな。ご飯食べて、途中のね、鹿島臨海公園っていうところ行って写真撮って、その後千葉のね、小江戸のね、佐原っていうところ行って、お疲れ様でした。そこら辺まで行って、ようやくね、こう終わりをね、迎える感じでございますのでね、まあ明日も普通にね、この時間帯でやっていきますのでね、どうぞよろしくお願いいたします。さあ、というところで、まあ今日も無事に終了しましたのでね、まあとりあえず明日ですかな。そう、明日ね、私普通にお休みなんですよ。俺もなんかもう昨日ね、仕事、明日仕事だ、やだなと思ってへこみながら帰ってきて、今日の朝、勤怠表でね、次の休みいつだっけって調べたら、明日だったっていうことでね、午前中の終わりぐらいから急に元気になりました。さあというところでね、まあ本当にマコタンも終わって、まあいよいよね、八作祭も終わって、マコタンも終わって、いよいよもう9月、もう本当に後半戦に入っていきます。で、後半戦にね、入っていかれますとですね、もうあとは、もう本当にね、あとどんどんと日の暮れるのも早くなるし、そんなに気温自体もね、高くはならなく、過ごしやすい時期がやってきます。そうするとね、9月あっという間ですよね。9月はね、まあ、ダン様とか、まあ、旦那様の誕生日はさすがにね、ちょっとこうね、その日は私、ちょっと軽井沢に行ってるから、ちょっと行けねえなっていうのあるから、だから次は、あれです、アンチョビのね、誕生日ですね。パンからのちょびたんぐらいまでな感じでございますよね。
明日は12、いや、明日は、まあ多分明日は普通に11時かな。てか、だってあれだもん、普通にね、今週私ちょっと早出て行ってね、朝7時には会社にいなきゃいけないから、だいたい5時半起きなんですよ、そういう時って。で、それの都合上だと、まあ明日普通に10時からやって、まあ11時かな。まあそんな感じでございます。長くね、長くやればいいっていうもんじゃないかな、この番組は。いろいろとね、ほら、ちゃんとネタをね、抑えてやって、1時間に抑えて、じゃあまた次回、また明日ね、バイバイみたいなやるのが一番こうベストだと思います。さあ、というところで、今日もね、1時間ありがとうございました。まあ、ちょっとこれも明日、ちょっとここら辺変えるか。明日からここら辺ちょっと変えよう。まあ、ほぼ毎日夜10時からですね、YouTube ライブにて放送させていただいております。ザ・夜のガルパンという番組ですね。興味ある方いたら、ぜひともまた明日もやってますのでね、ご来場、ご来場お待ちしております。ありがとうございました。さあ、というところで、お聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜のガルパン。今日も1時間お付き合いいただきありがとうございました。次回放送は明日の夜10時からなので、よろしくお願いいたします。お疲れ様でした。それでは皆さん、また明日この時間でお会いいたしましょう。パッツァー